ああ。スバル。みんなの力になってやりなさい。今からそうしろっていうわけじゃない。余裕ができたらで構わない。何？どうしたの？そう？急ごう！アオバちゃんが待ってる。
局眠れなかった。ずっとテレビ見てた。結局芦屋の言う通りだったな。冗談でも何でもなかった。踊らされていたのは私だったみたい。情けないね。分かった。なあ、アシア。あのね。何言っていいのかわからない。皆さん、おはようございます。おはよう、みなみちゃん。おはようございます、水森さん。おはよう。おはようございます、芦屋さん。皆さん元気ありませんね。そうですか。私みたいのはあまりおすすめしませんが。だけど、元気出してください、芦屋さん。あなたさえ元気になれば、みんな安心なんですけど。頼られるのってなんだか嬉しいです。ちょっとだけくすぐったい気もするんですけど。はい、
ちょっと悪い知らせなの。そうなの。実はね、学園が閉鎖になりそうなの。閉鎖ですか？ええ、その文部科学省の方からは各校の判断に任せるような話らしいのだけど。まだ決定ではないのだそうだけど、すでにそういう話が出てしまっているから。閉鎖ってどうなるの？壊しちゃうの？困る。もちろんこのまま続けようって根強く主張している人たちもいるそうなんだけど。ごめん。ちゃんと決まったらすぐに言うわ。それじゃあ今日の予定なんだけど。
なんちゃん、どうしたの？嘘、そんなことない。はい、今日はご一緒するわ。お邪魔します。いらっしゃい、お姉ちゃん。ほれ、アシア。今日はほうじ茶。前もそう言ってただろ。いただきます。いただきます。いただきます。しました。
確かにそうみたいです。はい。ところで、皆さんのお弁当はどなたが作ってらっしゃるんですか？ガンちゃんと私とお姉ちゃんの分は今日はお姉ちゃん作った。だから今日は3人とも同じなんですね。私のは自分で作った。親父がやってくれてたんだけど、最近忙しいから。こら足や、勝手に食うの。私のもの、私のものはガンちゃんのもの。男が細かいことを気にするのよくない。ところで、水森さんは自分でやっているの？はい、こっちに来てすぐはお父様がやってくれていたのですが、最近自分でやるようになりました。そう、なかなか上手ね。はい、足屋さんみたいに誰かに食べられたりはしませんから。Can't you だと思います。残念。ありゃ。これも関係代名詞の怖いところね。動詞がいっぱい、主語もいっぱいあるように見えるから、不可疑問を作るときに騙されたりしちゃダメよ。じゃあこの前のところのじゃなくて後ろ？そう。
なら、ダズヒかな。はい、よくできました。足屋さん？どうしたの？スバルくん。じっとしていられないのよね、スバルくん。私もそう。こうやってみんなに教えてないとダメだった。あたしも行く。
もう来たか。もうちょっと行けるつもりだったのに。協力して私をやっつけに来るんだもん。ごめんごめん。私再生を要求する。けど二人がかりじゃないと追い抜けないんだもの。大したもんだよ夕日は。褒めてくれるのは青葉ちゃんだけ。走りたかったとこだし、ガンちゃんあるところに夕日ありなのだ。本当だ。